周作伊達政宗。して上杉の様子は？他には雪村と前田慶次、妙な取り合わせだな。我が目は欺けぬ。虎は何故強いと思う？もともと強いからよ。さればこそ天下無双の狼、前田慶次の破壊の槍でござそう。染まらない炎バカな、これほどの者たちが。赤軍が勝てばこの戦モード継続。3、2、1。冗談じゃねえぞこの野郎。いいから生き残れ、生き残れ、残れ。いいからお前だけは生き残れ。生き残れ、生き残れ。そんなあいつの声がしたよな。きつい急カーブ錆びついたガードレール、スプレーで書いたあいつの名前。あの夏を忘れない時が行き過ぎても、俺たちはそうさ、ずっと永遠に全て吹きすさぶ風に朽ち果てるガードレール。無茶なあいつの口癖、生き残れ。生き残れ、生き残れ、残れ。いいからお前だけは生き残れ。生き残れ、生き残れ、残れ。そんなあいつの声がしたよな。黒のタンクが死んだあいつの形に、俺たちはそうさ、ずっと永遠に全てあの狂った夏の日は、愛した女たちは焼けつく風の彼方。水峠この戦モード突入。の花火はもう共に古の
行くぜ。よっしゃ迫る今だよっしゃジュライ一夜限りの